今日だいぶ波ありますね。岸うずりですね。岸うずりに挑戦しましょう。今日はこれ大体何入ってるんですか。ふかと網と砂とさらにこうですね。だいぶ欲しいですね。なんでそんな、なんでそんな YouTube 部長になるんですか。コーンで、コーンで行くん。初めて使うかも。ほんまに食うやな、こんなん食う。俺もちょっと人間食べるやつや。出しちゃくせや。このコーンはちょうどすぐゴミに掘れるんで、缶やったらあれやけど。はいはいはい。背中にこれを差し入れにして団子で包むんですよね。そうそう。ちょっとコーンで釣りとかで釣りとかで大きい網やったことある。キャメラなんかもう餌取り多いから、うん、最初からも使わへん。結構サラサラっすね、前より、うん、これがしんどいですよね。そうかな。一日やったらもうまあ手の筋肉痛、うん、腱鞘炎みたいな、もうカチカチに握らな。うわー飛んでた。あの辺まあ大体風こっち向いてるから、はい、横から向けたら釣れるんだけど、ちょっと風の正面向いて投げた。風の正面向いて投げると、はい、そこにはわすんですね。あの中そこ水深を測ってるの。頼合わせてもう感覚ちょっと目で汚れ、今沈んでるから、はい、もうちょっと浮き下を深くする。あ、なるほど、そういうことか。あ、すごい、団子尺とかあんねや。あ、あるある。団子用の、やっぱ手で投げるも醍醐味ですけど、やっぱ尺の方が飛ぶっすね。団子握って疲れて、団子投げて疲れてるの。次の日、肩手動けへん。タイミングが大事な、こういう風に、ね、糸をわーっと浮かせないんですよ。はいはいはい。何一個ね、うん、こんなんも浮かせる。エリは今いいよな。潮目の真っ只中、釣り仕事みたいな。釣りは仕事だよ。まだ今テストやってるよ。だいぶマジで、うん、釣れてる。あ、釣れてる。釣れてる。多分釣るんじゃない。初めて会いました。でもあらほら、ほんまや。やり続けてた。来るんや。お、散るや散るや散るや。行きます。お、岸譲り炸裂した。オッケー。やっぱ来るんすね、やり続けてたら。急にマスクしてるやん。これから釣れる。アキサイズ。イエーイ。
撮ってる。あ、バレた。乗ってた。乗ってた。うん。団子じゃない。団子じゃない。素晴らしいな、でもバシンって言うから。もっと。バンって言うから。そう。来てましたね、多分。ね、うん。完全にべったり今ついてるところです。もう割れたかな。本当に割れてる。割れてる。この辺一番ええとこやけど。ビュって入れよ、またビュって入れよ。あ、いた。どうした。あ、向いてきた。もう一回食うかな。もう一回。あ、OK。よっしゃ、待った。当たったら、歯を当てた。はい。やっと待った。お、結構、結構引くで。はい。うわぁ、釣れた。おぉ、うん。ボラじゃないですね、これ。ボラ。お、チネや。チネや、チネや、チネや。巻きすぎ、巻きすぎ。巻きすぎ。ゆっくりゆっくり。サウダイ。はい。お、何の下？あの下。ほらか。びっくりした。食いに来たんかな思った。よっしゃー。面白い。初。来たな。初やー。やったー。写真やこれは。これ当たってんちゃうんすか。ほら沈んでるやん。え、そうじゃない。ほら、うん、来た。お、地合いやな。おー、引くね。なんやろ、散るかな。あ、散るやん。秋の奇襲釣りめちゃめちゃハマってますやん。おーし、やっぱコーンやな。今コーン。We'll be right back.